久しぶりのねオーバーフロー水槽でちょっと昨日ねヒーターですけど、初歩的なというかちょっと発見というか気づかなかったことがあったんで、今はねここにセンサーつけて、でこのここにねあれあるんですよ、ろ過装ちゃうコーナーカバーがあるんで、その中に2本立てかけてねヒーター入れてますけど、1000ワットね、500、500のね、これです。入れてますけど、まあ水替えするときにね、こっちでこう、まだ今のところは水なんですよ。ちょっとだけなんで、ちょろちょろ入れてやってるんですけど、昨日はこのろ過装に入れてたんですよ、実はね。ここに、センサーして、ここにね、ヒーター入れたんですよ、ヒーター、2本ね、ヒーター入れたんです。ほんで、ここにセンサー入れたんです、センサーね、温度センサーを。こっちに温度センサー入れて、こっちにヒーター入れたんです。何が起きたかっていうと、こっちは、温度はね、そのままで、上下しないで、ただのね、溜まった水なんですけども、こっちだけの水を変えるでしょ。ほな、あっちのランプがね、結構ついとったんですよ。ほんで、パッと見たら、なんかおかしいんですよ。ずーっとついたままなんですよ。ほんで温度は、29度のままで、今27度ですけど、29度のままでずっとついてんのにピーピーピーってならなかったんですよ。ヒーターね、電源入ってるんですよ。おかしいなぁ思って見たら、ここだけごっつい熱くなってたんですよ、ね、ここだけが32度ぐらいになってて、なんでか言うたら、こっちとまあここで繋がってるんですけど、下で繋がってるんですけど、ここにセンサーついてるんで、ここは冷たくなってるんですよね。要は止まってるんで、今水が止めてる状態だったんで、ほんでここだけがどんどん温まっていって、こっちは冷たくなるんで感知して、こっちがヒーター温めて、ここ触ったら熱かったんですよすごいでしょ。まあ皆さんはこんなことないと思いますけど、私びっくりしたんで、ほんで思わずやめました。はい、まあ、ここにヒーター入れて、センサー入れてて、ヒーター入れてたらそんなことなかったんでしょうけどねこっちが冷たくなってるうちにこっちだけ温めてっていう、ちょっと怖いですね。皆さんはないと思いますけどもっと言えばないと思いますよ。こっちにセンサー入れて、こっちにヒーター入れてたらわけわからないでしょと思いません、皆さん。はい、動いてるうちはいいんですよ、もちろん。こうね、水が流れてるうちはそれでもいけると思うんですよ。電源切って、ほんで水替え中によくわからなくなりますよね。こっちに冷たい水入れて、こっちはセンサーで冷やして、こっちだけぬくもってって言ってね、はい、慌ててね、やりましたそんなことが起きたという話でした、今日は。安定しております。ちょっとね、ここ窓際なんで、ちょっと黒いの置いてますけど、これ黒いシート置いてますけど、ちょっと苔が生え出したんで全然掃除ないですよ、プレコ大きなったら。今ね、君の子食べてるんですよ、こいつ全然掃除しないでしょ。ということは自分でやらなあかんということでね、はい、プレコちょっとちっちゃいの買ってきたら食べちゃうしね、こいついっぺん食べたんですよ、このプレコいっぺんね、昔に。ということでございます。久しぶりに出てきましたね、これね。はい、今日もねツイッターとかで言ってたんですけど、また新しいねアロワナステッカー、これじゃないですよ。これはいまいち人気なかったんですよ、こっちは。白い方は人気あったんですけど、いつものね、白いやつ。あったね、白と丸の、白と黒のね。あっちは人気あったんですけど、これが人気なかった。で、新しくね、ちょっと達筆で書いてもらった、書道の先生に書いてもらったね、やつを、作成しようと思ってます。またよかったらご購入いただけたらありがたいと思います。今度は四角い形のね、この辺に貼るやつをね、四角いよ。ちょっと丸は使いにくいですわ、ステッカーって。四角いやつをね、作りましたんで、9センチか6センチぐらいのですね、こんなやつを作りましたんで、またよかったら、はい、私とね、偶然出会えた人は、渡す時もあります。私も車に積んでたらね。はい、ということでね、ヒーターの話でしたけども、そういうことが起きたということで、皆さんはないと思うんで、私の話を笑い話にしてくださいねここにセンサー入れて、ここにヒーター入れた、バカですよね。繋がってるからね、下は繋がってるんですよ、これね。
でもやっぱり全然違うんですよね、やっぱり温度がね、こんだけ差が出るということでしたということでした。はい、ありがとうございました。アロワナはね、元気に来ておりますので皆さんね、まあ、あのオーバーフロー水槽ね、この中にヒーターの、なんちゅうの、コーナーカバーの中にこの、なんちゅうの、このセンサー入れてしまったらなんかおかしになりません？ヒーターのそばにこれがあったらおかしいでしょ。ということで話してるんですが、皆さんどうされてるんですか？これね、センサーをヒーターのそばに置いたら、ぬくもったらヒーターがすぐに察知するんで、ちょっと離したところに置いてるんですけど、ちょっとブザイクなので、また綺麗にね、今度端っこの方に見えないようにしたいと思います。はい、今日は以上でした。ありがとうございました。ネタがないので、忙しくて、熱帯魚周り行けないんでね、ちょっとこんな話をしました。ただ、ここにね、ろ過槽結構ちっちゃいんですよね、これ。ちっちゃいけども、あえて隙間を開けて、でこの納豆菌のやつは立ててここに穴が開いてるんで、下にゴミが落ちるようにしました。ね、で一つずつこうくくってね、ちゃんと網 でこれは穴が開いてるね、お母さんのところで買った結構高かったやつです。私は安くしてもらいましたけど、ありがとうございます。隙間をね、開けてここにスポンジフィルターとか入れたりしちゃったりします。はい、で落ちたとこね、ここからこれね、落ちたとこ、落ちるとこね、落下するとこはこんな感じで、今度はちょっとパンチングを引いたりして、ちょっとまんべんなく流れるようにしたいなと思っております。今はこんな感じで黒いね、マットを引いて、下に白を引いて、一番下にね、木樹構造のやつ、あれでしょ、外国製品のやつ、あれを引いてますんで、はい、まあこの辺のやり方は楽ですわ、まずね、掃除の仕方は。はい、でぎっしり入れなかったんですよ。縦にはね結構入ってるんでね、というのはもう1匹だけなんでね、そんなにいらなかにいらないのかなと。誰かさんの動画を見たらね、ろ過槽の量をあんまり増やさんでもいいというふうに、もうぎっしり入れるよりちょっと隙間空いてる方がいいっていうふうなこともようわからんけどね。落下したところの下にここにね、綿を入れておいたら結構長持ちしますので、皆さんね、ゴミがたまらへんのでやってくださいということです。まあ詳しくはリックアッカイさんで見てください。はい、ありがとうございました。そんな感じで今日はダラダラ話しただけでしたということです。水は安定しますよ、結構ね。で水も一気に変えないようにします。よろしくお願いします。豆にね、豆に行きます。